太めのやっぱそうか。ダメ。2つしかいなくない？面白い写真しか撮ったことないです。そう。面白い写真しか。バスはね、学生みたいなのが乗ってて、えらい混んでて。他のもちょっと見に行きますか。イベントとか近くはそうだ。いや、それ以外と来ないで。家から僕は英語でやったりとか、私の家から出た時に柏原から。マンションのすぐにあ、そうですね。